します。ドアにご注意ください。次は牧野です。牧野です。お出口は左側です。ドア横にありますボタンを押してお降りください。
のボタンを押してください。ドアが開きます。発車します。ドアにご注意ください。まもなく大見方町です。お出口は左側です。ドア横にありますボタンを押してお降りください。ドアの横のボタンを押してください。ドアが開きます。